ドイの先生の話もとても楽しみにしている。セランゴール、インドネシアセランゴールからもコメントが届いています。一人一人のボランティアの方を励まして、大気持ちになりました。先週のお話についてですね。の話などとても、心が温まるものでした。最初から参加したという方で、コメントを引き続きいただいています。ありがとうございます。タイからも参加者がいらっしゃいます。林院长亲力亲为的打扫洗手间或青草薄不分春夏秋冬的一个日夜熬煮青草茶与代种煎好烟哈。代林病院，新调理，新非常有温度的好心，中带给我们满满的感动。总之，慧芬嘉义的慧芬也说，导读团队真的好强啊，各个声音优雅，悦耳不输我们。好，那维伦也非常的赞叹，包括我们的。私たちにとても感動の。たくさんの感動を与えてくださいました。先ほどの、ニューヨークの執行長のお話もとても知らないことばかりで、とても感動しました。接下来呢，可以看到是我们每一年就跟这一个可爱的团队有约，那他们今年是30年哦。悠扬シリア難民の子供の話になった。とても感動するものでした。では毎年のことですが、続きましては高雄児童合唱団の皆さんの発表、そしていろいろな子どもたちの話などをしていただきます。高尾オンライン読書会、オンライン勉強会で会うことができました。願いがあれば、それが力になる。该做什么事就做什么事，可是呢，星期五晚上就陪这样的一个慈济儿童合唱团，您知道有多久了？30年。所以真正的慈悲不是付出多少，而是付出间。高雄のですね、高雄岡山感山、岡山と書きますか？感山という地域の場所がの皆さんです。台湾にはたくさん日本人が大体26箇所くらいです。依頼がある場所もあれば、特に日本の地名と何かつながりがあるというわけではないんですが、同じような名前、同じ名前を持っている場所がたくさんあり、親しみが湧くと思います。どうぞ歌を歌ってくださるお子さんはその場に残ってください。話をしてくださるお子さんはどうぞ舞台脇の方に集合してください。土井高雄児童合唱団による愛の心で伝えていきましょう。どうぞお聞きください。
高雄儿童合唱团的洪玲雅。让爱传出去一直是全球慈济人在做的事。科学家说气温上升小于 1.5 度就能减免气候灾难的发生。今天的气温时钟显示距离新活命线只剩下5年又333天，因此大灾教育非说不可，非说不可，非退不可。上人最担忧的就是气候变迁，世界上的人口越来越多，口的欲念就更大，杀生也就更多。爱护生命，我们不能说一套做一套，所以我们要怎么教会孩子学习爱呢？慈济高雄儿童合唱团2023年的暑假很特殊，我们依照108课纲，自发互动共好的精神，举办了六艺生活营。有300多，培养感恩尊重爱的教育，教育受到包容诚信正直的价值观。話さないわけにはいかない。菜食をしないわけにはいかない。広めないわけにはいかない。それを心に刻んでいます。気候変動の大きさに、心を痛めながら、世界の人々が地の横のために接種をしていることをやめない。そこに大変心を痛めています。命を大切にしましょう。そして私たちはそれを口だけだけのことではなく、子どもたちに伝えていきたいと思っています。どのように愛の心を伝えていったらいいでしょうか。土井隆雄の児童合唱団では2020年今年の夏休みに特別な採食イベントというものを行いました。108にわたる授業の中で、自ら学び一緒に協力し合い、そしてその成果を共有するということで、生活、遊び娯楽に至るさまざまなカリキュラムに参加しました。そしてどのように自分を愛し自分を作っていたらいいのか、地球のすべての生き物を愛しこの地球を守っていくにはどうしたらいいのか考えることができました。6週にわたる生活カリキュラムの中で尊重し合う気持ちを培い、人を許し、そして人を信じ合うという価値観を養ってまいりました。慈悲喜舎の心を実践し、地球と共に生きていくという世界観を共有いたしました。で最後にこのような、映像を制作いたしました。菜食に関する映像です。自分たちが如素护身放生原用慈悲如素推素，接着请小书童彩玲佑瑞还有凯婷一续分享我为什么要吃素。大家好，我是彩玲。小时候玩扮家家酒时，突然想到动物是被杀死才能给我们吃，觉得动物好可怜。菜食をしたらいいか、なぜ菜食をするのか、それを私は合唱団の一員です。私は3年生からこの合唱団に入っています。そして同時に菜食のイベントに参加しました。そしてだんだん肉を食べる回数を少なくして、4年生の時に菜食のイベントに参加しました。動物が、人間の食料となるために殺されていく、それに心を見てみた。皆さんも菜食をして動物を愛する心を高めていきましょう。こんにちは、私はコウです。私たち、僕も実際に47日間の菜食に参加しました。
すべての動物は僕の友達だと思っています。最初365日を実施して、僕のおばあさんも野菜料理をたくさん作ってくれます。動物の出場の映像を見てお伺いいたしました。私は小学校2年生からここに入っています。して最初こうするとどんなことがあるか学ぶことができました。3年生の時に母親が会食のイベントに申し込んでくれたので、そこで鶏を世話するというイベントがあったんですが、そこで小さなひよこを世話することで自分たちの教えてもらいました。核心素养是108课纲的重要议题，关注学习与生活的结合，也就是教育不只是专业专授知识，教育是要成为孩子生命中的光亮，引导他们懂得感恩，进而付出爱，踏上人生正轨。接下来我们请静慧师姑分享，由于静慧师姑开刀在休养，不便到场，所以用录音方式呈现。我是静慧，我的儿子云浩因为喜欢自己歌曲而报名的。私は自分の子供をこのように合唱団に参加するさせていただくことができて、楽しい授業の中で命の大切さを学んでもらうことができました。でたくさんの合唱団の子供の友達、そして他のその舞台を支える代表団もいろんなボランティアの皆様本当に感謝しています。ボランティアの皆さんに出会うことができて、子どもも私もたくさんの知識を得ることができました。ボランティアの皆さんを、模範として子どもたちも毎日頑張っていくことができています。本当に感謝しています。本人在場。はい、息子さんですね、ここにいらっしゃる小児さんの教えの通り、菜食は決して難しいことではありません。菜食をすることで精進が一層と進みます。小主持的影片都在持续更新中，欢迎大家拿起手机扫描上面的 QR code， 这些影片都可以在合唱团的 YouTube 频道上面看到哦。皆さん、この QR コードをスキャンして、どうぞ私たちの活動を少し詳しくご覧になってください。では最後に新団長の新数値からの話です。この高尾自己合唱団は今年で31年目を迎えます。マメ菩薩の合唱団員の子どもたちが楽しい中で退職の意義を学んでいます。どうぞ興味のある方は皆さんも参加してください。こちらは9月2日木曜日、夜7時から、蓮の花のように願いをかけるという合唱のイベントを行います。どうぞ皆さん参加しなさってください。歓迎いたします。では最後に一つ祝福の歌を歌います。どうぞ聴いてください。
下。好，先不要离开哦，来，姐姐，是不是要做 ending？ 对，这个就是在，大家可以再扫描我们的 QR code， 就是、来，请导播 take。你们再到。では最後にもう一度私たちの、QR コードをご紹介します。はい、画面には映っていると思いますので、どうぞ皆さんの参加をお待ちしています。隠れない、まあ、舞台の上にまだ、お子さんたちいてくださいね。まだ終わりじゃありませんよ。はい。はい、今日は長い時間発表していただいてありがとうございました。どうぞ皆さん温かい拍手を送ってください。記念品を差し上げたいと思います。じゃあ自分の席にどうぞ、はい、戻ってください。本当に、毎月一度ですが練習を重ねてくださって、どうぞ壇上、次々とコメントが届いています。この、ポスターをつけてくださったんですね。はい、この子が書いてくださったんです、まあ、ちょっとマスクを、はい、外してお顔を見せてください。何年生ですか？あ、高校3年生。そうですか。カナダからもコメントが届いています、本当に天からの声ですね。合唱団の声は天からの声のように聞こえます。本当に、愛の心をこのような形で伝えていくというのはとても素晴らしいことだと、はい、雨を降らした。一つの合唱団から31年もこのように続いている。本当に素晴らしいことです。どうぞ、来月9月2日のイベントもですね、小さかったこのお子さんが今高校3年生でこんなに背が伸びました。これからもきっと伸びると思う。186センチになってほしいのです。彩色をしている子どもがこんなに、樹木のように背が伸びて健康に育っているということを皆さんもご覧になることができたと思います。彩色の、はい、そうですね、シューといいますか、中国語では樹木の樹がシューという発音があっています。それだけでも、キーワード川柳になりそうな言葉です。子どもたちの成長をこのような映像で記録していただいている映像制作チームの皆さん、本当に、縁の下の力持ちのボランティアの皆さんもありがとうございました。拍手で拍手を送りたいと思います。では今日はどうして